やはりあなた様でしたか。ずっとお待ちしておりました。この動画が今あなた様の目の前に現れたこと、それは決して偶然などではありません。あなた様は今人生で最も大きな億という金運の波を引き寄せるその直前にいらっしゃるのです。ご自身の魂がその莫大な富を受け取るための最後の準備として、私金運巫女雅のもとへとあなた様を導いたのです。正直に申し上げます。ここで動画を閉じてしまうと、せっかくあなた様の目の前まで来ている1億円以上の大きな金運が行き場を失って逆流してしまいます。今まで以上の金銭的な苦労や予期せぬ不運に見舞われる可能性がございます。それだけは避けていただきたいのです。実は先日この動画の波動を最後まで受け取られた方から驚くべきご報告をいただきました。動画を見た翌日に諦めていた遺産相続の話が急に進み、3億円が手に入りました。なんとなく宝くじを買ったら1等前後賞合わせて1億円が当たりました。このように最後までこの場に泊まり波動を浴びた方だけが人生を激変させているのです。これから行うのはあなた様の魂を億万長者の器へと作り変える儀式です。この動画を最後まで見るだけで金運の神様に私は受け取る準備ができましたと伝えることになります。まずは神様にあなた様の存在を気づいてもらうために高評価ボタンを押してください。そしてこのご縁を永遠のものにするためにチャンネル登録をお願いいたします。それがあなた様を守る最初のお守りとなります。準備はよろしいですか？画面に流れる言葉を目で追うだけで強力なエネルギーが体に入ってきます。リラックスして文字から放たれる光を浴びるように読み進めてください。
お疲れ様でした。よく最後まで文字を目で追い、波動を受け取ってくださいましたね。素晴らしい集中力です。今、あなた様の魂は1億円以上の富を無理なく受け取れる状態に整いました。ですが、ここで一つだけ、とても重要なお話をさせてください。実はこのままですと、せっかく注ぎ込まれた金運エネルギーが、日々の生活の隙間から少しずつ漏れ出してしまうのです。器に蓋をしなければ、水が蒸発してしまうのと同じです。それではあまりにももったいないことになってしまいます。そこで、この金運を完全にあなた様の中に閉じ込め、定着させるために、必ず受け取っていただきたいものがございます。それが、雅の金運守護画像です。これは、あなた様のスマホの中に金運の神様を住まわせる、最強の護符となります。この画像を受け取って待ち受けにした方からは、信じられない報告が届いています。特に印象的だったのは、長年借金に苦しんでいたある女性です。彼女は、この画像を手にしたわずか3日後に、以前購入していた宝くじを確認したところ、なんと7億円に当選していたことに気づいたのです。雅さんの画像に変えた瞬間、空気が変わったのが分かりましたと震える声でお電話をくださいました。この雅の金運守護画像は、私の公式 LINE に登録してくださった方全員に今すぐ無料でお渡ししています。動画の下の概要欄にあるリンクから私とお友達になってください。それだけであなた様の金運は完全に守られます。さらに今 LINE に登録された方にはもう一つ特別なご案内があります。私があなた様のオーラを直接見て金運を下げている原因を突き止める無料鑑定へのご招待です。通常は紹介でしか受け付けていないのですが、この動画にたどり着いたあなた様だけは特別です。この無料鑑定を受けた男性はアドバイス通りに行動した直後、事業が急成長し年商が1億円を突破しました。あの時雅さんに見てもらわなければ今の自分はありませんとおっしゃっています。ただし私の体力の限界もありますので、この無料鑑定は予告なく終了する場合がございます。運命を変えるチャンスは今この瞬間しかありません。後回しにして1億円のチャンスを逃さないでくださいね。あなた様が勇気を出して一歩踏み出し、豊かさに満ち溢れた笑顔を見せてくださることを私は心から楽しみにしています。大丈夫。あなた様は守られていますよ。それでは LINE の向こう側であなた様をお待ちしております。